皆さんこんにちは、ココイストアートディレクターの宇見真澄です。今日は新色のウォーターマグネットを使って夏らしいシェルのアートをレクチャーしていきたいなと思います。どうぞよろしくお願いします。まずですね、事前に準備いただくものとして、オーロラデザインフィルムの余白の部分を乱切りに切ったものを用意していきたいなと思います。切れ込みの入っていない余白の部分を切り落として、あまり細かくならないようにある程度の大きさを残して乱切りにしていきましょう。後ほどですね、レインボーマイカフレークを使っていくので、そのフレークと乗せていく乱切りホロというのの大きさの差がきちんと出るように調節していきましょう。乱切りホロの下準備ができたら、早速アートの方に入っていきたいと思います。ベースは、クリアだったり、ベージュだったりお色がついてても大丈夫なんですけれども、今回はクリアでいきます。レインボーマイカフレークをベースジェルの未硬化ジェルにくっつけていきたいので、土台のジェルを塗ったらライトに入れて固めていきます。レインボーマイカフレークの蓋を開けて、ラメ用などの筆を使ってレインボーマイカフレークをそのままブラシで取っていきましょう。硬化が終わったベースジェルの根元から順番に置いて、先端にかけて少しずつグラデーションになるようにトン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 叩いて入れていきましょう。全体的に伸ばすのではなく、根元から中間のあたりまでグラデーションになるように乗せていきます。フレークを乗せたら、軽くブラシなどで余分なフレークを払い、その上からクリアジェルを先端まで薄くかけていきます。塗ったクリアジェルを固めずに、そのまま上からもう一度覆いフレークをしていきます。特に根元のオーロラのカラーが強く出るように、もう一度グラデーションになるようにのせていきましょう。マイカフレークを乗せることができたら、そのままその上から先端に先ほど用意しておいたオーロラデザインフィルムの乱切りを乗せていきます。こちらも先端から真ん中のあたりまでグラデーションになるように乗せていきましょう。このように一層の間にいろんな工程を詰め込むことができれば、ジェルの仕上がりの厚みを薄くしたり、時間を短縮することができます。乗せ終わったらライトで硬化をしてください。今回使用していく新色のウォーターマグネット29番と31番、ビーツウォーターとトロピカルウォーターの2つを使っていきます。まず根元から中間のあたりまでアートクリアジェルを薄く塗布していきます。そのまま交換をせずに、先端の半分にビーツウォーター、そのまた半分にトロピカルウォーターの2つを乗せていきます。今回は青みの方が少し色が強いので、ピンクの方、ビーツウォーターの方から青色の方にかけてグラデーションになるように、少し覆いかぶさるようにストロークをしていきます。色が合わさるところで何度かストロークを繰り返して色を混ぜていきます。ピンクと青が混ざってちょっと紫色になるようなイメージですね。綺麗になじませることができたら、
筆をそのままボトルに戻さずに一度キッチンペーパーなどで拭いてから中に戻すようにしましょう。ブラシを持ち替えてマグネットの境目から根元にかけて色をぼかしていきます。先ほど塗っておいたアートクリアジェルのおかげで変な線にならずにスルスルっと簡単にグラデーションになると思います。ハイパワーマグネットを使って粒子をしっかりと端から起こしていきます。先にアートクリアを塗っておいてあげることでマグネットの粒子がカラージェルとアートクリアの間を自由に行き来することができるのでグラデーションの境目がすごく綺麗に仕上がります。ハケ跡とかがねついてしまう人はぜひ挑戦してみてください。マグネットの粒子を立たせたら先端から起こすように色をしっかりと出していきます。最後は微調整をして好みのところで固めていきましょう。硬化が終わったら一度ウルトラグロッシーでコートをしていきます。ライトで完全硬化をしたら次はエクセルビルダークリアを使っていきます。こちらはですね長さだしジェルのエクステンションに使ったりするジェルでもあるんですけれども使い方によっては、仕上がった後にぷっくりとした水滴だったり、貝殻のようなアートを上に入れていくこともできます。今回僕が使っていくブラシは、ニードルライナーブラシになるんですけれどもこちらの方でとても毛が柔らかいので先の方で、ビルダークリアを取ろうと思うとなかなかジェルが硬くて難しいんですね。なので思い切って筆をジャボンと中につけてしまってそのたまりを使って描いていきましょう。もちろんブラシの硬さだったり太さだったりによって取りやすい方法っていうのが変わってくるのでご自身のブラシでいろいろと挑戦をしてみてください。ブラシにビルダークリアを取ることができたら先端の真ん中にジェルを置いてそのまま筆をしならせるように根元までストロークをしていきます。この時に中心の線がぶれないように注意しましょう。ビルダークリアはすごく流れにくいジェルなんですけれどもやっぱりねこういった後で一度流れてしまうとちょっと修正が難しいので1本かけたら仮硬化を繰り返して左右に対称になるように貝殻の柄を入れていきましょう。綺麗に仕上げるコツはジェルの硬さに合わせてゆっくりそしてニードルライナーを使うときは少し圧をかけてしならせるようにしていくことがポイントです。貝殻の柄がすべて揃ったらライトで1分以上固めていきます。今回のように普段使うジェルよりも少し量が多い場合っていうのは規定の硬化時間よりも少し長めに硬化をしてください。最後はエタノールを含ませたコットンなどで溝まで忘れずにしっかりと拭き取りをしてください。いかがでしたでしょうか。これからの季節らしい、梅雨らしい、夏らしい、涼しさを感じるようなそんな、キャンディーシェルアートになっております。色を変えたり、中に埋め込む素材を変えたりすることでいろんなですね、バリエーションを楽しむことができると思いますので皆さんのお好みのアートを楽しんでみてください。今回はですね、ご視聴ありがとうございました。アートディレクターの内海真澄でした。またよろしくお願いします。